はい、どうもこんにちは。さあ、これまでにご紹介してきたテキストアニメーションの使い方にはなんとなく慣れてきたでしょうか。実は今までご紹介してきたアニメーターはエフェクト&プリセットのところにすでにプリセットとして準備されており、エフェクトのように適用するだけで一つ一つ設定しなくても自動的にアニメーションをかけることができます。それならそうと先に教えてくれ。だって、いやいや、初めから楽をしていてはスキルの応用ができないですからね。ということで、この動画ではすでに用意されているプリセットの中から文字アニメーションにおすすめのエフェクトトップ8をご紹介していきます。この動画を見終わる頃にはこんな感じの動画を作れるようになります。ということで、早速おすすめプリセットランキングを見ていきましょう。アクション。まずおすすめの一つ目はタイプライターです。エフェクトと同じくプリセットの検索のところから検索をかけていくことができます。これでエフェクトをかけると、今現在ストップしているところからタイプライターのアニメーターがかかります。はい、するとこんな感じでダダッダッダダッという感じで、タイプ感のあるターミネーターじゃなくてアニメーターが早速出来上がります。はい、これで音楽に合わせて歌い終わるところ付近で、オルトオプションプラスカッコで表示範囲を終わらせておきましょう。もしこの状態で音楽がもっと長いなぁと思ったら、右クリックを押してコンポジションの設定のところからデュレーションを大きくすることによって、コンポジションの尺を後から伸ばすこともできます。結局コンポジションの尺を伸ばしてしまったら、レイヤーの尺も伸ばす必要がありますけどね。はい、それではおすすめプリセットの2つ目です。続いて2つ目のおすすめプリセットは麦畑です。これはさっきのように文字が登場する系のものではないんですが、文字がまるでゆらゆらと風に揺れる麦のように動きます。音楽に乗っているように見えるので、このアニメーションは個人的には好きですね。入りの設定なんかは後でしますので、とりあえずこのアニメーターはここでよしとして次の一節に行きましょう。ちゃんとここから始まると分かりやすいように、クリップを一つ一つちょん切っておきましょう。さあ、おすすめの3つ目は文字のフェードアップです。今まで使っていたプリセットのありかなんですが、このアニメーションプリセットというのを開くと、たくさんのプリセットが出てきます。その中のテキストというのを開くことで、テキストにかけるアニメーションがたくさん出てきます。この中でアニメートインというのがありますが、これが基本的にテキストがイン、つまり出現するアニメーションプリセットということですね。まあ、もしテロップ表示に迷ったら、ここをいろいろと探してみると、いい感じのテキスト表示のアニメーションが見つかるかもしれません。はい、この中でフェードアップというのを選んでいきますが、単語、文字、行というふうに分かれています。これはまとまりのことですね。今回は文字を選ぶことで一文字ずつアニメーションがかかるようにしていきます。ということで見てみると、タイプライターと少し似ていますが、透明の状態から登場していることがわかります。タイプライターみたいに無機質な感じがないので、このアニメーションはかなりおすすめです。もちろん音楽に合わせていくときは、レイヤーをキーボード U で開いておいてから、そこにあるキーフレームの間隔を動かしていくことで、表示するスピードを変えていくことができます。これは歌詞を表示するときのコツですが、音楽よりもほんの少しだけ文字を先に出すと見ている側は見えやすくなります。具体的に言えば、最初の文字が歌われる4フレーム前で始まるといいかと思います。はい、それでは続いておすすめの4つ目です。4つ目は 3D フリップインです。ということで、今回はアニメートインではなくて 3D テキストの中を見ていきましょう。3D という名前の通り、3次元方向に動きのあるアニメーションがここにあります。そしてその中の 3D フリップイン、括弧 X 回転というのを適用しておきましょう。はい、そうすると縦にぐるんぐるん回転して出現するエフェクトが出来上がりました。これまたキーフレームを表示して位置なんかを調整していくといいかと思います。さあ、どんどん参りましょう。続いておすすめの5つ目はドロップインです。
これはアニメートインの中にあるんですが、ドロップインは上から文字が落ちてくるアニメーションのことを言います。以前似たようなものを作ったかと思います。これまたキーフレームを表示しておいてから、音楽に合わせてキーフレームの間隔を調整していきます。しかし、どうにか文字が画面の外から落ちてきてほしいですよね。ということで、このテキストレイヤーを開いて、そこで位置を調整していきましょう。はじめから楽なプリセットを教えておくと、こういった調整ができなくなりますから、以前お伝えした内容を理解していれば、今回も大丈夫でしょう。はい。という感じで、位置を上の方まで移動させておけば、こんな感じで画面の外から文字が落ちてくるアニメーションを作ることができました。さあ、それでは次の歌詞に行きましょうか。続いてのおすすめプリセットの6つ目はストレートインです。これはドロップインと少し似ています。ストレートインもまた文字と単語の2つがありますが、文字はそのまま1文字ずつ入っていくエフェクトですね。もちろんドロップインの時のように1文字ずつ入れていってもいいんですが、今回は文字ごとに出現するのではなくて単語ごとに入れていきましょう。ドロップインは上から入ってきましたが、ストレートインは右からやってきます。右からテキスト来てる。僕はそれをもっと右へと受け流すってな感じで、始まりの位置を右の画面の外へと出しておきましょう。はい。そしてこれで音楽に合わせていくんですが、ちょっと音楽が最初の方は速くて徐々にスピードが落ちていきますので、アニメーターの速度にも変化を加えていきましょう。変化を加えるときはイージーイーズを使ってもいいんですが、今回は途中でキーフレームのダイヤを一つ打っておくことにしましょう。そして前半の間隔を狭くしておいて、後半の間隔を広げることによって前半が速くて後半が遅いアニメーションが出来上がります。これは音楽を聴きながら調整していっていいですし、もしこの比率を変えずに引き伸ばしたいのであれば、すべてのキーフレームを選択した状態で、オルトキーを押しながらドラッグすることによって、すべてが一律の感覚で動きます。はい、明らかに後半が遅いアニメーションができましたね。さあ、それでは続いてのアニメーションに参りましょう。おすすめのプリセット7つ目はストレッチインです。これもまた右から入ってくるアニメーションですが、川のせせらぎのようにスムーズにスケールをしながら入ってくるのが特徴です。これもただ適用して音楽に合わせて調整するだけなので、そこまで難しいエフェクトではないですね。さあ、もうだいぶプリセットの使い方には慣れてきたかと思います。ということで最後の8つ目のおすすめプリセットはブラーの中にあるブラー括弧単語ですね。これは少し淡いブラーから出現するアニメーションなので、少し弱々しかったりする言葉に対して使っていくと効果的かと思います。このエフェクトも始まりのところを調整しておいてから、終わりの位置も音楽と合うように調整していきましょう。これも真ん中にキーフレームを打ってから、前半と後半で速度の違いなんかを作っていくといいかと思います。さあ、これで全てのエフェクトが完成していきました。一旦これを確認してみましょう。さあ、いい感じではないでしょうか。では最後にこれらすべてのアニメーションをもう少しカスタマイズしていきます。まずはすべてのレイヤーを選択しておいてから、モーションブラースイッチをオンにしておいてから、モーションブラーを設定しておきましょう。ここからの設定はやってもやらなくてもいいんですが、これからテキストの切り替え、つまりトランジションを作っていきます。トランジションについては後々詳しく解説していきますが、ここでは参考程度に見ておいてください。ということで、一番最初のテキストは右クリックからプリコンポーズをしておきましょう。一つ目のテキストが消えていくシーンの作成ということで、さっき使っていたアニメーションプリセットの中のアニメートアウトというのを使ってもいいんですが、今回はこれを使わずに手動で行っていきましょう。ということで、位置を出しておいてから、右の方へと出ていくようにキーフレームアニメーションを作っていきましょう。はい、
このアニメーションが出来上がったら右クリックを押して速度の変化として Easy Ease を適用していきます。そしてこのレイヤーのモーションブラーもオンにしておくことによって勢いよく出ていくアニメーションが出来上がります。はい、そしたらその次の文字も同じようにプリコンポーズをしておいてから今度は左の方から入ってくるように設定してあげましょう。これは上のレイヤーと同じ速度、同じタイミングで入ってくるようにしております。こうすることによって歌詞が入れ替わるように入ってくるようになります。ただ、入りが途中で切れているようなので、プリコンポーズの中で尺を調整しておきましょう。はい。そうしたらこの麦畑にもモーションブラーのアニメーションをオンにしてあげることによって同じように左から入ってくるようになりますね。インとアウト、つまり文字の入りと終わりを決めるときはその前後の文字を意識しながら作っていくと心地の良いアニメーションができるのではないかと思います。さあ、ということでこんな感じでいろいろと動きを試していきながらぜひとも素晴らしいアニメーションを作ってみてください。実際に手を動かしていくことが最もスキルを高めてくれますので、まずはオリジナルミュージックビデオを作ってみてもいいかと思います。ちなみに今回私が作成したプロジェクトファイルはダウンロードできるようにしておりますので、実際にそれを参考にしながら作ってみてもいいかと思います。はい、ということで今回の動画は以上です。楽しんでいただけたでしょうか。もし少しでもためになったぞ、楽しかったと思ったらチャンネル登録をして感想や気づきをコメント欄のところで教えておいてください。またこんなことをやってほしいというリクエストもあれば作成していきますのでお伝えください。ここまで見てくださり本当にありがとうございます。それではスキルを身につけ新たな世界へ挑戦するヒーローとなれ。いつか会える日を。